松浦さん、はい、今まで一番ビビったことを教えてください。あ、これ聞きたいな。一番ビビったこと。一番ビビった。ビビったことが多すぎてさ、わかんないよね。なんだろう、一番ビビったことって。ビビったこと。死ぬみたいな、やばい、もう本当にダメだみたいな。あ、それは一回ありましたね。どれ？あれあれ。だったかね。ほら、ハワイ行っ沖て、縄の話？いや、違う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 、そのハワイ行く前にある検査があって、あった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 。ね、で、俺が行ったら、うわ、一生で一番ビビったことあったわ。あったでしこれょ？言っていいのかね。いや、結果違ったんだからいいんじゃないです違か。ったんだけど、俺さ、検査したらさ、HIV だって言われたんだよ。そえ、らちょっと待って、それって何ですかって、え、僕エイズですかみたいなじゃん。それはビビるよね。ビビったよ。終わったと思ったでしょ。終わったと、人生終わったと、ね。死ぬかもしんねえし、まあ逆に今死なないから余計つらいなと。だけど、確定検査って4つだったらさ、4つとも全部陰性なんだよ。ね。結局違うのね。違うんですよ、これ。ほんとやめてほしい、あれ。もはい。う、ほんと死ぬかと思ったね。死ぬよりつらかったかもしれない。相談できないんだもんだね。ね。言っいていいや、のあかれ、3日か、え、1週間ぐらい空いてる。2週間、2週間。2週間ね。すごい人に優しくなったよ。すごい人に優しくなったなで、こっれ。た、本当になった。まあ、そうやね。ビビったって、そりゃそうですよ。ビビるわ、女の。違っただからいいんだよ。そうそう、違あっれたんですね、よ。何パーセントの確率だと思う？わかんない。98.7から99.3%確実なんだって。じゃあ何、残りの1%か2%に入ったってそれしかないってこと。でもアウトだと思ってたもんだし、ああ、やっぱりそうなるんだ。だから外録であんなに何人とやったかって聞かれるんだ。みたいな。それは後付けだけど。でも、違ったんだよ。違ったんですよね。それから何回もやって、この間さ、鼻の手術した時もさ、やっぱ HIV 検査されるわけ。やっぱ嫌なの、なんか。ああ、トラウマがあ入れるるだかけでら。ね、大丈い夫だったけど、嫌だよ、あれは。そりゃ嫌でしょ。そんな経験誰もしてないっちゅう。なんだろうね。そういうミスが1%あるみたいですよ。ね。